すでに勝ちは見えた。お仕事お仕事。真田昌幸、武田勝頼公の名代としてまかり越した。大尉、こちらは上杉景勝様、私は直江兼継と申す。武田のご助勢恐れ入る。ご存知であろうが、武田は北条とも盟約がある。北条の後ろ盾がある影虎殿と戦うのは本意ではない。このことを承知しておいてもらおう。愛すまぬ。勝頼殿には仲裁の労を取っていただいたのに、この始末申し訳ないとは思っている。だがこれも上杉の義を守り通すため。義か。武田の関心を金で買った者の申しようとは思えん。貴様、その物言いは勝頼殿をも貶める。慎むがいい。影勝様、同盟者相手に口が過ぎたようだ。許されよ。我らの義をあのように足様に。義を貫かんとすれば、武田は我らの敵になろう。されど影虎殿が上杉を継げば、北条が大きくなりすぎる。武田もそれを恐れればこそ。さよ、我らはそこにつけ込んだのだ。勝頼殿は国を守るため、義にも取るとも利を選んだ。あの者は主君の胸中をよく理解している。故に我らが義を唱えるのが我慢ならんのである。誰にとっても悲しい戦だ。終わらせよ。はは。我らは影虎を撃つ。梅雨払いをさせていただく。影勝殿の道は真田が開こう。上杉の揉め事なんてほっときゃいいのに。まっ、パパッとお仕事やっちゃいますか。働きなど自慢にならぬ。いかほどの豪の者がいようとは。無働きなど自慢にならぬ。レスの義が正しいと証明してみせれば、いざ我が手で道を切り開かん。開門。門が開いたか。これは好機ぞ。空回りも甚だしい。捨
ておくわけにもいかんか。何の真似だ、真田昌幸。余力を凍った覚えはないぞ。己が面目のため主を危機にさらすのが上杉の義か。これ以上私を失望させるせくな、金継ぐ。なんと無責な我が身か。勝頼様の名代で来ているのだ。無様は晒せぬ。無働きなど自慢にならぬ。敵将討ち取った。敵将討ち取った。礼を言うぞ、正幸殿。最前からの悪態も私を発奮させんがためだったのだな。私が最後の善人に見えるのか。良い悪いともかく私にはない純真さだな。ここまでの速そう。それまで。幸いにして北条の援軍はまだ来ない。中央の拠点を抑えられれば安泰だな。進軍開門。それだけのこと。果てなる家は俺自ら影勝と決着をつける。開門。影取る、うん、喋ろう。謝っておかれ。姉上、みんな来てくれたのか。混沌を振りまこう。宇治政たちももうすぐ来るわ。私も最後まで戦う。勝利条件変更。負けられない。我が術中である。かわいい影虎、綾がついています。百条ゲームよろしい。バカな、なぜ門が開く。すぐに跳躍済みであったのか。さすがは信念の懐刀。風は綺麗。
取ったり。敵将討ち取ったり。敵将討ち取ったり。愛しき弟よ、それですまん。北条の絆見せてくれようぞ。姉上、俺幸せ者だな。サビラ、絆を前面に出して戦おうか。北条、厄介な相手ではある。なお思いはなかれば、そばにはべりて、なお通じるものありか。決着をつけるのだ、皆の者、かかれ。姉上、俺、行くよ。私の戦いは一緒に行きましょう。素働きなど自慢にならんだ。
働きなど自慢にならぬ。サブロ、ごめん。守ってあげられなかった。姉上、すでに遅い。不働きなど自慢にならぬ。我らの勝利ですな。これはしたり。気にするな、金粒。我らは進まねばならんのだ。兄弟での争いか。